皆さんこんにちは、キムリンオーディオです。まあ、北海道もかなり有名になってきたんですけども、まあ、1年間のうちに、まあ、9月の中旬から10月の中旬のこの1ヶ月間しか通行できないという、まあ、北海道でいう幻の道路と言われている道道1116号線、ここもう本当に年に1ヶ月間しか走れない道ですから、ここちょまた観光スポットになってるんですね。はい、本日の読み書く合同壮行会の参加車両、ちょっと初めてのこの幻の道路走破しますタイプ R 様、はい、あとはもう S6 チームですね。今回の読み書く合同壮行会の中でも、ここ初めてという方も、いらっしゃいますし、もうまるで自分の庭のような方もいらっしゃいます。はい、パティシエの、職人も、ここ初デビューだそうです。はい、また S6 君です。はい、NSX 様もこの道を初めてだそうです。これから先進む道がですね、非常に狭いといったところで、どうなるかといったところです。はい、もう何度も来てくれて、もうここはもう買って知ったる、もう自分の庭のような感じになっている方もいらっしゃれば、この方も確か何回か来てるはずです。あ、初めてかな。あ、嫁さんが何かやってます。せっかくボディコーティングかけた上にこのようなラインがやっと晴れたと、言っております。はい、またこの方も地元ですね。はい、人事部長、毎回来るたびに霧か雨だと言っておりましたが、今日はこんな天気です。ちょっと曇りですけどもね。はい、そして、ツイン様、そして、ここからコペンチームですね。はい、このコペンチームは今回初、そうですね、これ初参加になります。はい、はい、もう何度も参加していただいておりますポルシェルックですね。はい、もう定番になってきました。はい、コペン君です。そして、GR コペンさんです。そしてターボ RS 君、はい、今回ちょっとね、僕の動画でコメントをいただいた、方がですね、この近くの方で、今日はこの幻の道路を通ろうといったところで、コメントのやり取りをしながらも今日初めてお会いすることができました。おっと、はい、行ってしまいました。ちょっとさらっとなんですが、このように、いろんなところね、細かくね、なんか仕上げてます。はい、これまたね、時期を見て詳しくまた皆さんに紹介できたらなって思っております。おっと、はい、こんな網仕様ですね。はい、ちょっとメーターも3連メーターがついております。はい、今日はちょっと新しい方が参加してくれるようになりました。こんな風な、こういう風なこともこうされてるんですね。はい、こんな感じであります。あ、マフラーは HK さんが入ってます。こういった方でもちょっと初、なんとコメントのやり取りでまた、お仲間が増えてしまいました。はい、これは日本最速の、そうですね、デリバリーワークス君ですね。はい、もうこういうナンバーです。そして、僕の、相変わらずの、ワークス君なんですが、これはまた、ちょっとね、ある方にちょっとあるものをプレゼントしていただきまして、またちょっといただき物になるんですが、ちょっと日を改めてちょっと紹介したいと思います。はい、そして、地元と言いますか、旭川、おっちゃんワークさんですね。もうここ地元、ここ旭川市になります。はい、
年に1ヶ月間しか通れない、幻の道道1116号線。こんな感じで、今日も嫁企画合同壮行会、変わらずやっております。ちょっと肌寒いです。それではまた。